こんにちは。関東エリアのウェザーニュースアップデートです。今日の関東エリアは曇り空のところが多く、朝から蒸し暑さを感じている方も多いようです。群馬県高崎市のジャスミンさんからは、湿度が高い蒸し暑い朝、日差しが出てきて気温がさらに上がりそうです。西洋アサガオのアーリーヘブンリーブルーが最初の一輪を開花しました。青空色のアサガオです。見上げる空もだんだん青空が広がってきました。また夕方には雷雨が注意でしょうか、というリポートをいただきました。本当に綺麗な青空色の朝顔ですね。ただ夕方の雷雨を気にしていらっしゃるようです。今日も雷雨になるところがあるのか、最新の予報を見ていきましょう。日差しはあっても怪しい雲がうろうろします。急な雨が心配で、北部は雷雨にご注意ください。今日ももわーんと湿気たっぷりの空気が充満して、ムシムシジメジメとした一日になりそうです。今日も突然の雨が心配です。急な雨雲の接近は、携帯サイトにある雨雲アラームライブを利用すると便利です。次回の更新は夕方です。それでは、ウェザーニュース。